今回からの同配は私がやっていくよ。今回はエレイの同配バーニングだよ。年季的に厳しいけど頑張っていくよ。皆さん強そうです。あ、決勝はさらにサバンの術とアドエリタス他には攻撃つけてるよ。いきなりファイナルだからかなり上だね。今後は正直もう勘弁してほしいです。これ相性悪い人はかなり不利なの同配だからね。このデッキは全く安定しないデッキだからね。何しろクリティカル1回出すのが条件だからね。ミルドレッド持ってないし、オロチ2枚もいないし、ラギト君いないし。ほんと、ラギト君欲しいな。ゴリラで代用できたりしないかな。後で試してみよう。痛くないかくらい。ちなみに反射論はルーシア、極めても代用できるっぽいね。のに返すはミアレスの役での受け。そしてブーストは全体の役より、単体ブーストの方がいいみたいだね。それをスキルコピーしたらのおよしとか。ほんとに何か欲しいな。ちなみに中の人は総合諦めてます。さすがに安定性に欠けるから無理だね。でも、ベイリーは欲しいな。水光変換ってそう。あ、クリティカルで玉で勝ち確です。はい。まあ、何にも狙わない人でも60枚は走っとく方がいいと思うよ。あっこのクリラッシュは美味しすぎる。さて終わらせますか。空の力です。これで25万くらいのダメージは入るね。1位でした。安定性が皆無なので結構走りづらい。ただこのポイントは美味しすぎます。60万なんて100回くらい1位取ればすぐにいけますからね。